今日はブラックアンドデッカーのコードレスマルチツールの商品紹介をします。こちらのヘッドアクセサリーを交換することによって様々な用途に使うことができます。今回のセットはサンダー、ジグソー、インパクトドライバー、ドリルドライバーのセットです。では実際に使っています。